What's going on guys? ダンクマン氏です。今回も久しぶりにリアクション動画やってみようと思って、でやっぱり自分はダンクマンだから、やっぱりダンク関連の動画でもう結構 NBA 系はやったから、それ以外で、で考えたんやけど、今回は今 NBA でトップクラスのダンカーのアマチュア時代、それらのダンクシーンを見ていこうかと。そして今回見ていく選手はザック・ラビン。もう彼はすでに NBA のダンクコンテストも2回も優勝しとって、名実ともにトップダンカーなんやけど、彼の大学時代、まあ知ってる人は知ってるんやけど、それもまた今と違ってね、別の良さが出てるダンクもたくさんあるから、それを今回見ていこうかと。それでは早速いきましょう。今回見ていくのはボールイズライフさんの動画。俺ここの動画好きなんよね結構。ちなみにこのダンクコンテストが行われてるのはシアトルのプロアムっていうリーグ、セミプロのリーグやね。多分これが1回目。うわー、イーストベイ、この股を通すダンクをイーストベイね。ちなみにこれはダンカーあるあるで、両足飛びよりも片足飛びの方がイーストベイはやりやすいと。だから自分なんかには全然向いてないダンク、ミニバスリングでしかできんけど、余裕よね。しかも全然全力で飛んでない。毎度のことながらすごくやりなっとるよね。2投目、うわこれ高さよ高さ。はい、ここでストップ。この高さも、もう首がリングの高さ超えとるよね。わあ、ウィンドミル。ウィンドミルね。日本語で言う風車。こう回してるからね、こうやって。しかも全然全力で飛んでない。このバッシュもかっこいいね。ああ、ビハインドバック。これもハンドリングとかないとなかなか難しいんやけど、余裕で決めとるね。余裕。もう毎回大体頭がリングの高さまでいっとるもんね。これ多分対戦相手は、これちょっと今巻き戻すけど、ダンカーあるあるで、こうやってさ、人を飛び越えるダンクの時、こう持たしとる時とこう持たしとる時あるやんか。これで飛んでる時はみんなこう押して高さ増しとる場合も多いんやけど、こう持たしとる時は押せんから純粋の高さで飛び越えとるんよね。例えばこの前のアーラン・ゴードンのやつ、タコフォール飛び越えたやつ、あれも間違いなく飛び箱みたいに押しとるんやけど、だからダンクコンテストで人を飛び越えてる時はこう持ってる時は純粋に飛び越えてると。なんならそっちの方が評価するべきだと。ダンカーあるあるね。この人もすごいよ、だから純粋に飛び越えとるから。ジャマール・クロフォード、ちなみにこのリーグはジャマール・クロフォードが主催しとる。うわー、ウィンミュー、この人もすごいよ。ああ、またや。しかも左右の踏み込みで。うわー、イーストベイも身長もそんなに高く見えんよね。190くらいかな、ジャマークロフォード。サクラビーに飛ばせようとしてるね。起きた。うわー、フリースローラインからのウィンドミル、やっぱ当時からできとったんやね。あー、こんな感じのダンクダンクコンテストでもやっとったよね、オールスターの。はい、ここでストップ。この絵が好き、めっちゃ絵になっとるよね。しかもこの回転しとる感じもすごくいい。最後にもう一つ打って、うわー、ボードに当ててからの360。はい、とまあ今回こんな感じなんやけど、やっぱり違うよね NBA で見るやつと。こうなんかフレッシュな感じがねすごいよね。あとこの前発表した土曜日はダンクの日、結構参加してくれた人おって、特にインスタグラム多かったね。別にこれアップするタイミングは土曜日じゃなくてもいいから、今日でも明日でも平日でも、そしてその中から自分が選んで日本時間の土曜日に、まあずれることはあるかもしれんけどアップしていくっていう。だからそうやね、参加できる場所はもう Twitter と Instagram しかないよね。このハッシュタグの土曜日はダンクの日、これをつけてね、こう NBA のその人が好きなダンクとかも上げとる人がおって、全然そんなんでもいいし、ダンク以外でもいいし、こうハンドリング的な、どしどしご応募ください。ハッシュタグね、ハッシュタグ土曜日はダンクの日。はい、というわけで今回はザック・ラビーンのアマチュア時代のダンク、皆さんはどう思いましたか？ぜひぜひコメントして、高評価も忘れずにお願いします。